これじゃ実験できないじゃないか。誰だ、誰がやった。どうした、もう終わりか。塵となれ。とどめだ。何？運命の相手は俺たちだ。どこのどいつか知らんが、いい度胸だ。誰でも構わぬ。俺の相手になればだが。父さんが二人。タイムパトロール。貴様たち、そこのカカロットを連れて逃げろ。来い。俺はまだ暴れ足りぬ。何？ブレーキだあいつ。やむをえん、こいつを使うぞ。合体嫌いだったろ。今回は特別だ。
解けたか。君たちか。僕の実験室を壊したのは来たか冬。おめえの計画はもう指名だ。君たちはやりすぎた。これじゃ計画が台無しだ。罰を食らえ。動けるんだ。おめえを捕まえんのは俺たちの任務だ。激闘の果てに崩れゆく監獄惑星。次回スーパードラゴンボールヒーローズ。オーラがケリをつける発動。身勝手の極意。絶対見てくれよな。